こんにちは。背中の厚みが課題のビリージェンド田中です。今回はトレーニングを始めるときに身につけたい体の使い方3選というお話をしたいと思います。私はBレジェンドジムでトレーナーをしている田中と申します。競技としてはパワーリフティングを行っております。実績としては近畿パワーリフティング大会で優勝した経験があります。それではお話の方に入っていきたいと思います。こういう体の使い方ができたらトレーニングが非常に上手くなる、狙った部位に効きやすくなるというポイントを解説していきたいと思います。トレーニングっていう動作はですね、効率的に体を動かすっていうところとは逆の動きが必要になったりもします。狙った部位にしっかり負荷を入れるには効率的には動かない方がいいということがあるんですね。例えばですね、肩のトレーニングを行うときに、サイドレーズを行うときにより重い重量を上げようと思ったら、体を振ってですね、グッとこう持ち上げた方が、首とかこの僧帽筋とかを使ってグッと持ち上げた方がもちろん重い重量をこなせますよね。ただしトレーニングが上手い人は狙った部位だけを使ってトレーニングするということがあります。今回は上半身でまず身につけた方がいい動きというのを3つ紹介していきたいと思います。体の使い方のお話をする前にですね、ちょっと少し私の体験談をお話したいと思います。で、私自身はもともと体非常に硬いです。なのでトレーニングがもともと上手い方かというとですね、実はそうでもありません。パワーリフティングという競技にも参加してるんですが、体柔らかくて上手に使える人はですね、ベンチプレスを行うときにしっかりブリッジを組んでですね、全身を使ってこう持ち上げることができるんですが、私体の使い方下手くそですね。体も硬いので、最初にベンチプレスブリッジ組んだときにですね、むしろ重量下がりました。で、違和感消えるまで半年ぐらいかかってですね、ブリッジ組んだ方が重量上がらないという状態が続いて、半年ぐらいしてからですね、やっとブリッジ組んだ方が重い重量こなせるっていう状態になったんですね。これですね、意識して体を動かすっていうところ、筋トレに必要な要素がやっぱり抜けてた。しっかり負荷をかけてトレーニングするっていうのを最優先してたんで、体の使い方を練習するということをやってなかったんですね。そもそもできない動きをですね、負荷をかけながら身につけるというのはやっぱり結構大変です。なので今回はですね、重りを持たない状態でこういう体の使い方を身につけた方が、重りを持った時により効率的にトレーニング効果出ますよという動きを紹介していきたいと思いますので、トレーニングジム行ってまず準備運動がてらにやってみるとかですね、ジムに行けない時に少し時間を見つけてこういう使い方できるかなってやってみるっていうのを、ぜひ日々のトレーニングとか空いた時間に取り入れてみてください。それでは順番に紹介していきたいと思います。まず一つ目はですね、腰を反らす、背中を反らすというところの動作の意識ができるかどうかになってきます。で、今回身につけていただきたいのは、背中を反らすときにですね、大きく分けて2つと考えておいてください。で、反らすときに腰を起点に反らすのか、胸を起点に背骨を反らすのかっていうところです。多くの方は後ろに背筋反ってみてくださいというお話をするとですね、腰を起点にほとんどの方は背中を反らすと思います。今実際軽くですね、腰痛めない程度に反らしてみようと思ってやってみるとですね、腰のこのポイントですね、このポイントを起点にぐーっと反らすっていうのができると思いますけど、上半身のトレーニングが上手くなるにはですね、高い位置ですね、胸椎、胸の高さの背骨をいかにコントロールできるかっていうのが大事になってきますので、ぜひですね、こういう動かし方を、丸める反らす、丸める反らすですね、腰を起点にやるとこうなりますね。腰を起点にやって反らす時と、高い位置の胸の位置の高さを起点にして丸める反らすっていう動きが分けて使えるかどうかっていうところを身につけるように練習してみてください。これはですね、トレーニングにおいては主にはベンチプレスだと思います。しっかり胸を張って重りを下ろすっていう時にですね、胸椎ですね、胸の高さの背骨コントロールできてないとですね、しっかりブリッジ組めません。で、またですね、ラットプルダウンを行う時も背中にしっかり収縮感を持たせようと思うと、ここがまっすぐ固まったままよりも反らした状態を作れた方が理想的なフォームで行えます。またですね、高い位置の背骨が丸まったまま万歳するのってやっぱ無理だと思うんですよ。肩の関節だけで万歳の姿勢を取ろうとすると大体肩痛めちゃいますので、しっかり溝落ちが斜め上向くぐらいしっかり張れる状態ですね、ここがグッと張れる状態を作って万歳をすると肩を痛めにくい動きが取れますので、まず背骨の動かし方、胸椎をしっかりグッとこう反らす方向に動かせるのか、
というところを練習してみてください。いきなりは大きい動きはできないとは思うんですけど、徐々に動かしてたらですね、感覚も鋭くなってきますし、筋力も柔軟性もアップしてきますので、胸を丸めて張って、丸めて張ってということを1つ目まず身につけてください。2つ目は肩甲骨を寄せる動きを身につけましょうというところです。今回身につけてほしい肩甲骨の寄せ方ですけど、通常肩甲骨を寄せるとですね、高い位置で寄っちゃうと思います。通常肩甲骨寄せましょうというとですね、どうしてもこう肩甲骨を高い位置に上げながら寄るっていう、こういう動きが通常自然に行いやすいんですけど、背中のトレーニングでもそうですし、ベンチプレスのトレーニングでもそうなんですけど、肩甲骨はですね、高い位置で寄せるやり方ももちろんあるんですけど、理想的にはですね、肩甲骨を下げた状態で寄せるんですね。で、この姿勢を取るためにはですね、先ほど1つ目のポイントで紹介した胸椎ですね、高い位置の背骨を反らすっていうところを同時に行うと、肩甲骨を低い位置で下げて寄せるっていうのができるようになりますので、一つ目のポイントと合わせながら肩甲骨を低い位置で寄せるっていうのを練習して覚えてください。で、みぞおちはやや斜め上を向くぐらいの意識で肩甲骨を下に下げながら寄せるっていう動作を身につけていきましょうですね。肩甲骨のコントロールというところはですね、なかなか重要なポイントになるとは思うので、上半身のトレーニング、上手くなるポイントとして肩甲骨を下げて寄せる、で、そのためには1つ目のポイントも身につけてないと動きがちっちゃくなってしまいますので、1つ目のポイントと合わせながら練習してみてください。次は皆さんが苦労する動きなんですけど、最初の話でも出たように、動きを効率的に動かすんじゃなくて、狙った筋肉にしか負荷が乗らないように動きをコントロールするやり方で、特に肩のトレーニングですね、サイドレーズ、リアレーズっていうところをうまくやるためのポイントとして練習していただきたい動きがあります。それはですね、サイドレーズ、自然に動いた場合、僧帽筋も一緒にこう首の筋肉も一緒に使いながら手が上がってくると思います。特に重りを持ってたらそうやって持った方が効率的に動けるんですけど、これは腕から先のしか動いてないように思えるんですけど、肩甲骨も一緒に上方向にぐるんと回ってるんですね。で、これをですね、なるだけ腕から先だけですね、こっから先だけ動く、で、一緒に動いた場合は肩甲骨も一緒に、これは動いている動きなんですけど、動きの起点が肩甲骨にある状態ですね。ここからですね、肩甲骨の動きを抜いて肩甲骨を固定して、可動域ちょっと狭まってしまうんですけど、肩から先だけ動かしている状態っていうのを作る練習をしてください。動きを分離するっていう考え方になるんですけど、肩のトレーニングではこうですし、背中のトレーニング上手くなりたかったら腕の筋肉と背中の筋肉の動きを分離する必要があるので、こういう動きもちょっと分離する動きとして練習したらいいと思います。自然にこうグッと引く動作ですね。この動作を行うときは、腕を曲げる力と肩甲骨を寄せる力一緒に働いているんですが、腕の動きと肩甲骨の動きを分離すると、腕を伸ばしたまま肩甲骨だけ動かすことができます。一回試しにやってみてください。これできると今度は背中のトレーニング上手くなります。動きを分離するですね、自然に動くところと意識して使う筋肉を分けて動かすというところを、負荷を乗せない状態でですね、練習すると筋トレが上手くなります。このポイント知らなかった時ですね、私25キロぐらいで重い重量振り回してサイドレーズやってた時期もあったんですけど、ここだけ使うっていうのを練習しだしてですね、むしろ肩の刺激の入りが良くなりましたし、重量下がってもですね、肩のサイズはむしろついてきたりとかですね、引く動作を行う時にですね、肩甲骨をこうしっかり寄せるっていう意識うまくない場合は、やっぱ腕の比率が上がってしまってですね、背中を使ってるつもりでも腕の方ばっかり疲れるっていうことが、こういう肘が動いてないのに肩甲骨が寄せるっていう動作ができるようになると、背中から動き出すことができるので、背中のトレーニングの効きが良くなったりします。ちょっと難しい動作になるかとは思うんですけど、まず1つ目2つ目を身につけてから、次の段階として動きを分離させるっていうのもぜひ練習してみてください。
では3つのポイントをお話しさせていただきました。いかがだったでしょうか。私もそうなんですけど、やっぱりこう負荷をかけて鍛えるっていうのを最優先に考えてしまって、体の使い方をうまくするっていうのはちょっと後回しになってしまうんですけど、負荷がかかった状態ってね、やっぱりこう得意な筋肉を使ったりとかですね、今まで使ってない動きっていうのはなかなかできないものです。なので負荷がかかってない状態でなるだけ繰り返し繰り返し慣れない動作を練習してみると、慣れない動かし方ができるようになるっていうのを、これはこれでトレーニングが上手くなるポイントだというところで練習してみることが、まあ先々のですねトレーニングの効きやすさとか、まあ怪我の予防にももちろんなってくるので、体の使い方、先に紹介した3つですね、ぜひ練習してみてください。これはですね、動作を獲得するのもポイントなんですけど、脳に学習させるっていうのもまあ一つポイントになってくるかなと思います。普通に動いた時はこのパターンで動くっていう今まで覚えてた動かし方をですね、トレーニングに効きやすい形に合わせた新しい動作を脳に覚えさせるというかっていうことの作業になりますので、できるだけたくさん繰り返し繰り返し、ある種脳トレとしてたくさんやってみてください。参考になった方はグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。 B レジェンドの公式 LINE では毎日お得な情報を配信しております。お得なセールも行っておりますので、概要欄からチェックしてください。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。